発電機です。アイランプに発電機です。夕日が光ってます。ホッケ一匹逃がしました。でかいの。竿今日は5本です。早く連れてくれ。夕日を見ましょう。素晴らしい夕日です。夕焼けがちょっと上の方にあれですわ。こうやってちょっと雲が上にかかってます。まあ天気予報ではまあまあよかったです。いや雲ちょっと多いけど赤くなりました。雲もう少し少なくなればね真っ赤になるんだろうと思います。